閻魔大王ですね。ね。屠殺 されたんですね、ここで。ね。牛とか、豚とか、そう馬とか。馬頭観なんてそういう意味合いがあるそうです。馬頭観やばいんだよね。うん。100歳のうちの、患者さんのおばあちゃんが言ってました、馬頭観のがね。どうだった？昔、牛とか馬とかは、ね。そうやって屠殺してねって。リアル。前はここなかったの、これが。あ、このロープが入る。そう、なかったの。やから見覚えあるなと思って、バタタでしょ、ゴルフ場のところ。ゴルフ場のところ。そうでしょ。まあ、これ絶対壊せないんでしょうね。壊せないよ、これやばいん、うん。あ、ちゃんとなんか書いてある。すごいよ、ほら。更新塔は。ついた。一個目。村の境や三魔塔が統一され、悪役等の侵入を防ぐとされる。戻ったでしょ。閻魔大王、冥界の王、地獄の王として死者の生前の罪を裁くためというのはわかるわ。うん。地蔵菩薩の決心ともされる。馬頭観の馬を供養する仏であり、やっぱりね。そう、おまけ参加しよう。お馬さんはやっぱり。供養と仏、法、僧、死者の霊に、もろものを備える。何でしょうか。ライト明るすぎるよね。こんなのいい。大山と江戸時代大山阿夫利神社五穀豊穣雨乞いの神に初詣者が通った古道の道標ワープ大山道ってそういう意味あるんだ。結構いろんなのがあるしね。ね、こういう感じでちゃんとこうなんか説明書きを書いてる、ね、すごい。寝前なかったもんね。十分かで閻魔大王これ三夜塔やばいんでしょこれ。飲食をしながら月の出を待った村人の楽しみでもあった。これだから俺ね、これでしょ。いや、まあ二十三夜ですね、うん、これでしょ。これそう、そう。でもこれってさ、うん、楽しみの場ってさ、俺なんか、うん、もう完全にこのなんだろう、女絡みですよこれ。だよね、絶対に、うん。もう主治に育林で、だから女性はもう、うん、当時 の女性っていうのはそういう扱いがもう、うん、でまあ生贄みたいな感じで、うん、じゃないんだ、ね、って思っちゃうんですよ、うん、俺なんか焦げ臭くない。焦げ臭いな、確かに臭いよね。近づくなって。これちょっとやばいやつ、また匂うよね。匂うな、これ焦げ臭いんだけど。月を待つってのは違うんで、月を待つって女を待つって意味なんですよ。そうだね、多分、うん、女に女性に関わることってその月つくじゃないですか、臨月だとかさ。臭い、臭いよね。やばいよ、なんか焦げ臭い。どんだけこれやばいことしてるんだ、ここで何があったんだ、ね、ここで何をしたんだ、ここで。こんだけな、でもなんかここに全部集まっちゃった感じじゃないですか。ここ書いてある、集めたって。やっぱそうですよね。こんなにだって集中しないですね。旧、ほら、藤野町の地区の祖先が残した歴史に。ゴルフ場内に放置されてる。放置されてるんですね、うん。そうだって。史跡をこう、ちゃんと移動させて。そう、移動したみたい。本当はゴルフ場の中にあったらしい。そう。全部。それを移動したみたい。怒ってる。あれ治ってんの、お客さん。あ、消えたね。消えた、何だろう。匂ってたよね、さっき ね。あの武田神社に匂った、あの焦げ臭い匂い。なんだろうな、これな。ね。こんだけいっぱいなんか、まあ、村だったんでしょうね。うん。あれ、なんで。あ、いいの。そう、いいの、いいの。かけてる。あ、かけてる。そう、かけてる。で一番左が歴史碑って何だろう。どすこい、どすこい、どすこいじゃないね。が、亀山万寿信仰。すごい古いね。どれが歴史碑なんだろう。これわかんないよね。わかんないな。これがそれでしょ、さっき言った三夜。これ三夜ね。三夜ってなんかこの月松信仰、うん。まあ、俺はもうこれは絶対にあの二十三夜供養塔っていうのはもう完全にあれですよ、女を供物に捧げるそういう、ね、書
感じだと思うんだよね。じゃなきゃ説明がつかない。なんか月待ちを、うん、月夜の出を待ったって言うんだけど、そんなの建前なんだよ、多分。え、なんか聞こえる？行かないから分かんない。そうだよね。でもね、さっきほんと焦げ臭かったの。開けた？本当は怖い昔の日本史の信仰とかなんか意外とやってみたらなんか変なのが映ったり。反射しちゃう。大丈夫だね、緑だね。大丈夫です。大丈夫、鳥でしたね。まあ、これが閻魔大王ですね。そこのこれがうちの方なんか動いてる。マジ？え、何もないけど、さっきの道だから、ね。やゴルフ場の中にさ、うん、この閻魔大王のこれがあったってのも、やばいよね。それをぶっ壊して、ここに移動させたってことですよね。そう。大丈夫なの？やっちゃいけないでしょ、この。うん。大丈夫なの？そう。多分このゴルフ場の中なんかもう、うん、やばいんじゃないですか、多分。夜やばいよ、ね、入れないけど。うん、だって前はね、俺が見けた時はこんなロープもなかった、うん、ただブツンと置いたってこんなのなかった。あ、うん、何これ こっち側からこう来た時に、うん、なんかあれってまあそうなりますね。なるよね、うんうん、そう。閻魔大王様でした。供養を行うね。ね、歴史の理由になる。怒ってる。病棟だって移しちゃってるってことですよね。だって死者の霊に行って供え物をするために建てた塔だから、ね、うん、誰かま、これ四角っぽいやつでしょ、うん、これこれか供養塔、これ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 かな供養塔。あ、じゃあそれ馬頭観音。これだよ、これじゃない、これです、これこれこれだ供養塔、うん、それ移しちゃったの、ね、大丈夫大丈夫。お、このゴルフ場大丈夫か。ほんとかよ、ノイズ入る。マジ、うん、なんかあったんだろうね、この辺りね。だから昔ほら田舎、やっぱこう今でもほらね、意外と田舎なんで、うん、昔はさらにね、田舎かもしれないから、そういうのでやっぱりこういうのがよくあるよね。馬頭観音はそこら中にあるんですけど、馬頭観音は本当にぶっちゃけやばい、ね、やばいんだよ、うん、あの箱根寺が、あ、箱根寺、あの時に馬頭観音があったでしょ、うん、あそこ行ったことないし、まだ。あ、ないっすね。ないでしょ。今度行こうか。あ、そうですね。あそこで停電したら死ね。ああ笑い声とか、うん、入ってたと思うんだよね。で、あそこ箱根寺で、あそこね、多分十何人死んでる。あのホテル、現役のホテルの時に。そうそう、 あの土地は持つと潰れる、うん、で今は駐車場になって。そうですよね。その前なんかね、箱根寺詰まって潰れてから、実はその次になんか建築会社の駐車場だったのね、うん、それがなくなってた。2年動物霊って怖いよね、うん、動物霊を怒らして、なんかあそこほら最終的に殺人事件の現場なんだよね。はあ、オレオレ詐欺のもつれから殺しちゃってるんだよね、うん、それマジックさんの教えだったんだ。事件載ってましたよとか言って、おっかねえわ。そうってことで、皆さん、じゃあ次ね、最後ですけど行きましょうか。ありがとうございました。